2人飛んで現在2位です。3人目、さあ日本の真鍋彩登場です。 9.7 万点の跳躍を用意していると思います。この跳馬は自信を持っています。スタート、着地、今度は半歩乱れましたが素晴らしい跳躍だったと思います。綺麗にまとめてきました日本の真鍋彩、天津とベルギーの世界選手権の代表です。とにかくバネの強さ、脚力の強さはもう定評がありますからね。そうですね、団体総合では、本来の跳躍ができませんでしたので、今日は素晴らしい、跳躍だったと思います。ぜひあと1本決めてメダルを狙ってほしいですね。団体の時には 8.925 というこの跳馬でした。2本目も、9.7 というやはり勝ち点の高い跳躍を用意しています。1本目は 9.300 という1本目の真鍋、これから2本目です。我慢しました日本の真鍋彩、少し空中での姿勢が乱れましたが、よく着地こらえましたね。現在トップはウズベキスタンのチェソビチナ、そして中国の劉偉が続いています。3人目の真鍋彩、2分の1から着手の、タイミングが少し遅れてしまって、突き放すタイミングも少し遅れてしまいましたが、その後うまくその体勢を乱しながらも、着地カバーしましたね。果たしてどれくらいでしょうか。少し笑みがこぼれました日本の真鍋彩です。2本目が 9.025、 平均で 9.163 というのが得点です。3人飛んで現在第3位。